そして唐突に始まったお片付け。棚を設置しようかな。いいよ、それ全然なんで、ここで振り分ければ40その荷物着物でな、そしたらこっちは比例しで、こっちに90にする。ここはソケット使わないのを置くだけでやったらここに直せるもんな。そう、そしたら線がだけでここずらっとなる。そうやな、こっちに溶接機とかもそのままそうこれをつけるもんな。言うたらヒーターとかもこっちでもいいしな。だけど出面をまるっと90だけでもいいやな。それは20銭ちょっとこっち来てる。いい勝負やな。最悪まあおけんことはね。あとあの辺の作業台を同時ででも採用代はもう考えんでもいいよ。最悪外でもいいよ。おけりゃ起きてるけど万引きのテーブルだけこっちにあるといいけど。もうなんかいっぱいになるよ、こんな置き出したら。これなんかもう置く方しか棚できない。いやでもまあオフセットさせて棚がこんなんはもう棚の下に全部置くようなことにして、まあこんぐらい棚がずらーっとあったりとか、もういらない120銭ぐらいで棚作ってでセロだけのもうその棚のこっちで棚に入れとしてでもう間に160か170でもう一段あったりここら辺にしょってあのテーブルを置こうか。結局あれがこう横に駐在しとったわけやけどな、あのテーブルが。そうズドンと置ってたけど、ここら辺ぐらいの大きさで。そうだな。であれを考えずにつければ、まあこの辺ぐらいまあここら辺からでもいいスタートだ。ここだけスペースがあったらテーブル置けるんだね。よし、またあとアングルとか来てからやな。よし、このぐらいで勘弁してもらおう。あとはエスコに頑張ってもらおう。
尺で塗っちゃったノン希釈それ塗りちゃう。いやもうハコスカはこっちの養生とかするのめんどくせえけどさどうせあんなこと言っていいからこれは同色にしようかな。同色そこどっちがいいかな。個人的には黒の方が好きやけどな。タイヤハウスとかな同色より黒の方が好きやけど黒の方がいいと思うけど他のパーツを考えるとな、まあその時考えようか。ちょっとアンダーコート風。しかしレストアの動画とかでそこをピカピカにしよう人とか多いよな。そこああ外装でそこをピカピカにしてしよう人おるよなさすがにしたことねえな。なんやろうな、そこっち結局袋になっちゃう裏っち側よりひでえわけやなんかあんまりする気にならんかな。テンション上がらない。上がらんのや。キリンしたけどどうなんですか考える。まあするに越したことはねえやろうけどな。結局この袋の中とかこんな状態やけんな絶対。なんかあんまりテンションが上がらんじゃな。そこをピカピカにするっちゅうことが。こんなん側ピカピカにしても中結局この状態やけんな。かといってパネル全部はぐれんしな事故車どころの話じゃねえやろ結局袋の中っていうのは焦げになっちゃうんすからね。まあ分かっちゃうけど見たらねまあ難しいところやな。まあいろいろ賛否両論あるとは思いますが、皆様のご意見ご感想あればまたコメントよろしくお願いします。まあ外装はツルツルピカピカにせんとな。やっぱり